アムロ、貴様なぜ自分の任務を果たそうとしないんだ。ブライトさんは何で戦ってるんです？今はそんな哲学など語っている暇はない。立てよ、おい。やめてくださいよ。そんなにガンダムを動かしたいならあなた自身がやればいいんですよ。何？できればやっている。貴様に言われるまでもなくな。僕だってできるからやってるんじゃないんですよ。